ょう、にょう。お腹が空いたよ。寒いよ。このままだと死んじゃうよ。誰か拾ってよ。捨て猫だ。かわいそう。牛乳でも持ってきてあげようかな。ミコちゃん、それは良くないよ。学校の先生もいつか言ってたよね。責任を持って飼えないのであれば、野良猫に餌をあげたらいけませんって。数が増えてかわいそうな子が増えるだけだからって。でも、このままじゃこの子、死んじゃうかも。だったらミコちゃん、飼ってあげれば？でも、うちはママが猫を嫌いだから。だったら見て見ぬふりをするしかないよね。ミコちゃん、お願いだよ。見捨てないでよ。苦しいよ。苦しいよ。死んじゃうよ。私は苦しむために生まれてきたんじゃないよ。お願いだよ。行きたいよ。ハウ、やっぱりこのままにはできないや。私、この子を飼うよ。お母さんに頼んでみる。そう？頑張ってね。待っててね。もうすぐお家だから。体を拭いて、ご飯をあげるからね。にゃあ、ありがとうミコちゃん。ミコちゃんは命の恩人だよ。いっぱいいっぱいありがとう。いけません。元の場所に戻してらっしゃい。でも、そんなことしたらこの子。ミコ、あなたは小学生なのよ。自分のことすらまともにできないくせに、何を言ってるの。でも。でもも相撲もありません。今すぐ元の場所に戻してきなさい。あう、しくしく。ごめんね、猫ちゃん。私、何もしてあげられなかったよ。にゃあ、ひどいよ、ミコちゃん。ごめんね。わあ、ミコちゃんが猫を捨ててる。いけないんだ、いけないんだ。先生に言っちゃおっと。違うよ。捨てたんじゃないよ。拾ったけど元に戻しただけだよ。同じじゃん。一度拾ったら最後まで面倒を見なきゃいけないんだよ。この子がこの後誰にも拾われずに死んじゃったら、ミコちゃんのせいだからね。そんな。にゃあ、ミコちゃん。うわん、私のせいじゃないもん。わ、逃げた。ミコちゃんの卑怯者、犯罪者。